は見せないぞ、でおなじみ、ゆっくり霊夢です。登場員情報を隠蔽するならこの私、リトルユージーです。さて、いきなり戦闘画面なんだけど、今回はカーベイ2の実況の副産物を実況していくよ。実況の副産物を実況していくんだ。とその前に、今回からオープニング映像が新しくなったことに触れようかしら。あ、確かにいつもと違ったね。ゆっくり用心チャンネルは今回を含めてオープニング映像を4回更新してるんだけど、今回は久々に自分で作ってみたわ。これまでは誰かが作ってくれていたの？うん、同じく惑星実況者の黒猫さんや、クラメンの方に作ってもらってたよ。そうなんだ。大体年に一度くらいのペースで更新しててね、オープニング映像で動画の制作時期がわかるようにしたいという意図があるんだ。なるほど、それはいい試みかも。てか、そろそろどきましょ。うん、いい加減怒られそうな気がしてきた。さて、最初の獲物はチャーチルよ。どんなに硬くとも、このカーベイ2の方には耐えられない。ほい、ワンパン。相変わらず火力がぶっ飛んでるわね。はい、そしてなぜこの動画が副産物になったかというと、この無警戒な T34 に夢中になっていたところを、シャーマンにぶち抜かれてお打撲したからです。でもバックアップを使えばよくない？実を言いますとこの時装填が終わる寸前で撃破されてしまったため、理性が吹き飛ぶほどにぶち切れ T34 で試合を蹂躙することしか頭にありませんでした。何この人怖い。というか生物としての危険度が高すぎる。安心して、食品だから。ああ、なら大丈夫だ。さあ、もう許さないぞ。こっちはまだ生ききるしかしてねえんだ。33秒を何度も待たされてるこっちのストレス、一気に晴らしてやるからな。敵からしてみればこれ以上ないとばっちりだ。ほぼ八つ当たりに等しい。オラオラ、ガンガン行くぜ。あ、ごめんなさい撃たないで。45F2 の火力に怯える T34 の図、まるで生まれたての小鹿のようだ。そしてシャーマンもぶっちゃけ怖いんだよな。関節もそこそこあるし、割と装填が早い。いずれもしっかりと狙えば簡単に撃破できる車両なんだけど、それを外していた撃たれる番になると怖すぎる。何よりシレット3両に喧嘩吹っかけて全て撃破し損ねてるからね。そりゃ怖いのも当然だよ。だがしかし、それもここまで、ポジションさえ変えてしまえば、相手の隙を突くなど容易なものよ。いや、無理やりねじ込みすぎでしょ。これでいいんだよ。パワー系すぎる。体育会系惑星実況者なんだから3両くらいの車線は常に浴びてなきゃ落ち着かんのよ。いやそれは病気なんだってば。てか体育会系惑星実況者というカテゴリーを当たり前みたいに言わないで。そんなの初めて聞いたから。でもほら、目の前にいた車両は壊滅したから結局パワー系のやり方でも問題ないということで。こうやってまぐれを過信しちゃうからスランプになりやすいんじゃないの？それは刺さるから効かなかったことにする。都合のいい聴覚してんな。てか結構危機的状況だから全集中ソビエトの呼吸でねじってます。無理やり鬼滅ねじ込むのやめろ。味方がやってくれたね。いやもっと強力なシャーマンいますけど何キル人言ってんすか？さすがにこれは危険すぎるのでロケットをポイ捨てして飛行機もポイ捨てします。誰かこの社会のゴミに倫理観というものを教えてあげてください。捨てたゴミは誰かが拾うからそれでいいよね。マジでそういう人は滅んでください。ポイ捨てはやめようね。説得力が宇宙旅行中。帰ってくることはなさそうね。それはそうといい加減シャーマンを撃破しないと。別個体な気もするけど、今回はやけにシャーマンに襲われるわね。性能的にはなかなかの好敵手な気もするけどね。確かに、ぶっちゃけ好みみたいなところあるもんね。火力ならシャーマンが上だし、走行なら傾斜マシマシの T34 が上。操作性は互いに違うけど、どちらも扱いやすい部類だよね。ぶっちゃけどっちも好き。わかる。てか割と敵がいなくないですか。そうだね、結構まとめて撃破しちゃった感じかな。あ、移動中の T34 を発見。狙って狙ってー、わっしょい。お見事、側面ワンパンだね。奥の方に M10 が見えた。これは撃破せねば。あ、隠れちゃった。でもさらに奥から 35L が覗いてるよ。なので撃破しました。これは最速のウーバーイーツならぬウーバーシェル。横を見たら SU85 から車線が通ってました。これ結構危険だったのでは？まあ生きてるから OK ということで。早死にしそうな考え方だね。そしてそんな危険な状態でキルスト病発症。狙われないことを祈って空に旅立ちます。うん、慣れてきた。2両撃破した。なぜカットした？録画がカッついてたからだよ。そろそろ買い替え時かねえ。PC 君もうちょっと頑張って。てか実況して。画面ではシレット SU85 を撃破しております。自由すぎる。お尻丸出しの M16 君を。ワンパンできないこの悲しみ。どうか隠れないで。この感じだと大丈夫。きっと動かない。次こそは。よし、撃破できた。装甲のない相手でも油断は禁物だ。そしてまたしても一般通過 T34 君。これは撃破せざるを得ない。改札で切符を切るがごとく撃破されていく一般通過 T34 君。なんか可愛いわね。序盤はあんなに怯えていたというのに。ドックラ敵を探します。結構うろちょろ探し回ったのね。おっとこれはリー先生の気配。はいおはようございます。回転砲塔のありがたみを教えていただきありがとうございました。1ミリも教わる気なくてくさ。そしてさっきから尻にチクチク刺してくるのはまたしてもシャーマンか。そして反撃を尻で受け止めるのやめろ。それはそうとまたキルスト行こうとしてるのはまさに具の骨頂。撃破はしたけど録画がカクつく。これは私の実況に対する何者かの妨害工作。他人を疑う要素がどこにあったのだろうか。
てか、一式立功じゃん。めっちゃ久しぶりに乗ったわ。これが本物の一式立功ならばしっかり燃やされるはず。一式立功は燃えるとこまでが仕事。そんなラストを仕事にしてる機体とは知らなかった。しかし今回はあえて燃える前に脱出して運命に抗ってみた。なんだろう、仕事を放棄してるように見える。ほら、一式立功が燃えるっていうと一式立功燃えづらい派閥がコメント欄で異議申し立てしてくるわよ。少なくともゲームだとよく燃えてるから、てかことの発端霊夢だし。ほらほら、試合に集中しなさい。D先生をまた撃破したわよ。なんだろう、霊夢を的にファミングショットしたい。そして今度はエースリュウ57。走行も薄いし小さい車両だけど、高関節だから急いで処さないと普通に撃破される可能性がガガガガ。それって普通に脅威なんじゃ。なので撃破しました。デジャブ？さあ、もっと敵を求めてリス方面へ進むのだ。ダメだ、敵に飢えているよ。でも全然いないわ。待って、普通に川の向こう側にいた。ほんとだ、挨拶しなきゃ。攻撃コミュニケーション。第一印象は最悪でした。そりゃそうだよ。キルストの前にもう一撃打ち込みたい。リロード時間的にギリいける。余は満足じゃ。撃たれた側はたまったもんじゃないだろうけど。さあ、空に上がったことだし空から元気よく挨拶しないと。爆撃コミュニケーション。第一印象は最悪でした。そりゃ爆撃で意思疎通を図ろうとする相手の第一印象は最悪に決まってるよ。てかもし好印象な奴いたらそれは生物としての本能が鈍ってるよ。なるほど、つまり私がおかしいと。一体どこに正常な要素があったのか。とりあえず欲張らずに落としてみる。そうだね、それがいい。それでは脱出。お、爆弾で一両飛ばせた。そして一般通過シャーマン君発見、挨拶。うん、返事がない。機体に返事期待するの怖すぎ。さて、敵さんも結構滅びつつあるので、敵リスク付近の占領地点を脱出します。ちなみにキル数を稼ぎたいので敵さんいつでもウェルカムです。カーベイ2でお顔真っ赤にしてたのに急にイキリ出すのやめて。あ、D3457 はまずい。なので倒しました。少しはその時の感情に寄り添ってあげて。あ、負けちゃった。占領間に合わず。結果発表だよ。その圧は何なのよ。結果は18両撃破4機撃墜1デスの1位、 DR3.7 の T34-1941 年型と1942年型は本当に強い。戦車の戦い方の基本が学べるから、陸が苦手な人はひたすらこれに乗ってるといいよ。なんだろう、弾の弾き方とか？そうだね、相手の車線に対して車体をどう傾けるのかが学べたり、主砲の 76mm 砲は程よい貫徹力だから、硬い車両や部位を知るのにちょうど良かったりで、要人もかなりお世話になってる車両だったりします。練習になる車両をお求めの方は、ぜひこの T34 をご検討ください。めっちゃプッシュしますやん。もっとも今回乗った T34 第一新鋭戦車旅団仕様は、おそらく今は購入できないから、もし再販される機会があれば購入してみてね。めっちゃ強いよ。それでは今回はこの辺で、アスタラビスター。